皆さんこんにちは、ウーガチャンネルのしろっこです。よろしくお願いします。ということで今日はミニ四駆の動画やっていきたいなと思います。ということで今回のねミニ四駆はタミヤ USA さんの方で新たな情報が出てまいりましたということで、そちらの方をね皆さんで確認していき、僕なりのね、話をさせていただきたいなというふうに思いますので、ぜひ最後までご視聴よろしくお願いいたします。はい、ということでもう早速ね見ていった方が早いのでね見ていきましょう。はい、ということで、こんな感じでね今タミヤ USA さんの、サイトにやってまいりました。でここ見てもらったら分かると思うんですけれども、これね、はい、ということでジュニア、24mm タイヤ3本スポークホイールのセットが今後販売されるということなんですけれども、これがねどうやらローフリクションタイヤらしいんですよ。はい、で 24mm 系のローフリクションタイヤが今後登場してくるということで、界隈がねざわついております。でこの3本スポークホイールっていうのが、2種類あることから、どの形で出てくるのかっていうのも、会話を賑わせておりまして、3本スポークですね、こちら2種類あります。2種類3種類ぐらいあるのかな。はい、これが通常の、3本スポークかな、これが通常の3本スポークとなっておりまして、この形であれば通常のローフリクションタイヤ、ローハイトのローフリクションタイヤみたいに横幅の狭いタイプの、ローフリクションタイヤが出てくるかと思われるんですが、問題はねこっちだよね。こっちの3本スポークだった場合、でもこれ3本スポークっていうのかな、まあおそらく名前が入ってないけれども小径ホイールって書いてあるから、まあこっちだった場合はですね、あのバレルではないんですけれどもちょっと横幅のでかいやつが出てくると。でこの2択、どっちもローフリクションだったら変わんないでしょっていう方いらっしゃると思うんですけれども、これねこっちで来るかこっちで来るかによって加工して使うのか使わないのかっていうところで大きくね変わってきます。はい、この 24mm 系のタミヤのタイヤっていうのが今後マルーンで展開されるということは、無加工でマルーンタイヤを使用できるっていう、その楽にミニ四駆をやっていくっていうところで、すごく重要なアイテムになってくるんですね。なのでこっちかこっちかっていうのは結構大きな問題で、こっちだとですね横幅が大きくて重いのでやっぱり使う頻度は下がっちゃうかなと思っております。ただしグリップがやっぱりローフリクションがどうしてもいいよっていう方は使うかと思いますので、絶対にその使われないタイヤになるのかって言ったら絶対そうじゃないと思うんですけど、出るならこっちがいいよねっていう話でございますね。はい、これがですねこっちで出たことによってどういう風になっていくのかと言いますと、こっちだった場合はですね、おそらくこのローフリクションのタイヤたちっていうのはこの前発売された、この前去年かな、去年か一昨年に発売された TRF ワークスのブラックスペシャルに入っていた小径スーパーハードに該当する形で出てくるかなというふうに思うんですけれども、それだった場合はめちゃめちゃ使えるんですよ。こっちだった場合はちょっと使いにくい、なんならちょっと加工して使いたいよねっていうところなんですが、じゃあ果たしてこれが出てきたことによって今までのトレンドパーツが使われなくなるのか、例えばローハイトホイールのディッシュタイプにローハイトのローフリクションタイヤをつけた、ミニ四駆が今後いなくなって、この小径ホイールの、ローフリクションが主流となっていくのかっていう話になると、もうこれはね全然ありえないというふうに思っております。でその理由なんですけれども、その理由がやっぱりそのローフリクションタイヤっていうのがやっぱりタイヤが軽くてグリップがあって硬いっていうところが結構重要な部分で、グリップあり軽くて硬いっていうところを尊重していくと、やっぱりそのペラタイヤにすることによってより薄くなってより軽くなってる、でホイールとの幅、タイヤの厚みが薄くなることによって硬さもね生まれてるっていうところから、やっぱりね軽くて硬いが強くなっていくんですね。で 24mm ってなっていくと、最近のその MS シャーシーで走らせてる方とかだと 22mm から 23mm 非常に多く見受けられますので、じゃあこの 24mm を 1mm 削ったらどのくらいのサイズになるか、厚みがねどのくらいのサイズになるのかっていう風になると、あんまり変わらないんですよ。小径タイヤに普通のローフリクションタイヤをつけて 24mm 系になってる状態だとあんまり削られてないんですね。それ 22mm まで削っても結構肉厚な状態で、ゴムとしてはねやっぱ重たいので、重たいローフリクションタイヤを使用するという形になってくるんですね。
で、そして硬さもそんなにないことからトップスピードも伸びにくいしっていう風に考えていくと、足回りもちょっと重たくなって加速も鈍るっていう風に考えていくとですね、あのガチマシンへの採用っていうのは特殊なねセッティングとして使用されることが多くなっていくのかなという風に思います。ただ絶対に使われないというわけではないので、今後ねどういう風にミニ四駆が展開されていくかもわからないですし、持たないっていう選択肢はないのかなという風に思っておりますし、これね絶対後で欲しいと思っても手に入らないのよ。なぜならですよ、なぜならアイテム番号は95の限定品番であること、そして初めてのアイテムであるっていうことなんですね。でタミヤさんね、もう新しいアイテムを出してずっと再販しないなんてことはね結構あるんですよ。なので今回の BMAX グランプリが流行った時もやっぱり無加工レギュレーションでミニ四駆をやっていたっていう時でもですね、前回のブラック TRF ワークスのに入っていた小径のスーパーハード、かなり貴重になってまいりました。ネットではね2000円ぐらいで取引されてるシーンも見ましたし、実際に売れてたっていう風に考えると、ローフリクションタイヤとこの3本スポークホイールが一緒に出てくるっていうことは、だいたい4本セットで出てきて、お値段が350円から400円ぐらいの間で出てくるはずなんですね。ってなるとですよ、ってなるとおそらくまた2000円ぐらいで転売されちゃうっていうね出来事があると思いますので、いろんなミニ四駆をたくさん楽しむよ、そして僕は無加工でミニ四駆を楽しみたいんですっていう人は、これはもう絶対予約してください。もう本当にね、少しでも油断するとマジで瞬殺で消えると思います。ローフリクションタイヤっていうのは発売されてだいたい半年ぐらいは持つんですよ。だけどこれはね半年持たないと思う。ローフリクションタイヤのちょうどほんと2年前ぐらいだったらマジでその1週間持てばいいところだったんですけど、最近はねあの供給過多というか結構たくさんねタミヤさん出してくださっていたので、今現状ね皆さんも手に入る状況になっているかとは思うんですけれども、限定でもう本当にね数少なくショートしている状態で販売されると間違いなく瞬殺で消えます。でもう一回の再販がやってきた頃には値段も上がっていて、またその転売屋じゃないですけど転売する方がまたわって買っていくので、両方瞬殺で消えるんですね。分納分も最初の分も瞬殺で消えてしまうと思いますので、皆さんもねちょっと積極的に今回は狙いに行ってもいいんじゃないかなというふうに思います。もう本当にね値段が上がるから転売しろよとか言ってる話じゃなくてですね、これは早めに手に入れた方がいい、予約した方がいいよ。ヨドバシさんとかだったら間違いなく3つぐらいは手に入ってるイメージはあるので、ネット予約、店頭予約やっていればね間違いなく定価で手に入るかなというふうに思います。でね、子供たちとかね、要は加工する工具を使用するのはね、お父さんお母さんに、まあダメだよって言われてる方たちがね、ここら辺、手に入れるとね、非常に走りやすくなると思いますので、自分のね、お子さんとかがミニ四駆やっているよっていう方のお父さんお母さんもね、できれば、予約していただければなと思います。価格も絶対高くならないと思うんでね、大体もう本当に絶対どんなことがあっても500円以下だとは思いますので、ぜひね、手に入れてください。はい、はい、ということで、今回はですね軽ローフリクションタイヤの、お話になりましたが、もっとねこういう話をしてほしいとか、こういうねこういうのをちょっとやってくれみたいなのがありましたら、ぜひね今回コメント欄でお待ちしております。最新商品のね紹介となってしまいましたが、もっとね、深いところで話が、皆さんとね楽しめればなというふうに思っておりますので、次回の動画もぜひ楽しみにしておいてください。でちなみになんですけれども、このローフリクションタイヤ、僕たちはねマルーンだったりローフリクション、ローフリって呼んだりするんですけど、マルーンって言うとねそれ色の話だからってね怒ってくる人たちもいるんで、ローフリクションかローフリで皆さんの中で会話をしていただければより良いのかなというふうに思いますので、ぜひそちらの方もよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。
せる。